列車の到着を遅れましたことをご了承います。大阪目頭線はございません。ご乗車ありがとうございました。各地終点です。京都方面踏切安全確認の影響により電車の到着遅れましたことはご申し上げます。降りのペースが過ぎましたら先の続いてご乗車ください。なお、プレゼントカードに車内処理を行います。アテンダーとご案内いたしますのでお待ち願います。手前でまもなく発車いたします。扉閉まります。ご注意ください。すぐにはこの電車が先に到着します。お待たせしました。3番線から快速急行福座根入りの発車です。